バカの壁がベストセラーになった頃なので、20年くらい前だと思うんですけど、養老孟司先生のドキュメンタリー番組がありまして、確か冒頭だったと思いますけども、いつも持ち歩いてるっていうことで、先生がカバンの中からある加工を施した胎児の、生まれる前の赤ちゃんですね、胎児のご遺体を取り出されたんですよね。で、養老先生はそれについて、なんでそれ持ち歩いてるかとか、どういう思い入れがあるかっていうのは語りはしなかったんですけれども、ただまだこの世には生まれていない胎児とはいえ、ご遺体がご遺体なんで、一般的な目で見れば、結構衝撃的な映像だったんですよね。養老先生は解剖学の権威でいらっしゃいますので、それはおそらく、ご懐妊された女性がお亡くなりになって、その女性のお腹の中にあった赤ちゃんを取り出して、加工を施したものではないかと、推察できるんですけれども、結構その衝撃的な映像だっただけに、その絵は、ずっと、僕の頭の片隅に残ってまして、子供たちへ、指導するようになって、日々ずっと、そういうことについて考えている、子供たちへの指導について考えている僕は、ある時ふと思ったんですよね。養老先生がその胎児のご遺体を見るとき、そこに感情はないんじゃないかと。っていうか、その感情を意識しないところに、学問はあるのではないかと。つまり、その懐妊、妊娠されたままお亡くなりになった女性とか、世に出られなかった命に対してかわいそうだとか、さぞ無念だっただろうとかいう思いとは別のところに自分を置いて、解剖すると。そうしなければ、純然たる真実は見つけられない。それが学術であり、そうでなければ普遍的解釈ができる学問は見つけられないんじゃないかと。養老先生がそう思われたっていうことじゃなくて、僕自身がその加工された、胎児のご遺体の映像を見て、そう思ったということです。指導する立場のものっていうのは、目の前にいる子どもたちを本当に教育しようと思ったら、愛情や感情、これはもちろん大事なことなんですけど、そういうものとは別に、むしろそういう愛情や感情という個人的なものには振り回されない、ちょっと語弊があるかもしれませんけど、無感情な追求心といいますかね、それが必要なんじゃないかなと。僕はその養老先生のお持ちになってた、胎児のご遺体の絵を見て、そんなことを学ばせていただきました。教育とか、しつけ、指導の、根本として、これは必要なことなんじゃないかなと、少なくとも僕は個人的に、そう思いながら、日々指導しています。